忍者チャンネル。ゆうちゃん、今日は何？今日は人肌脱ぎます。え？おはぎちゃんが。じゃーん。お前かよ。はい。何すんの今日は？今日はこのあたいが水遁の術に挑戦したいと思います。食べちゃう。普通の水遁面白くないよ。普通じゃないです。普通じゃないです。いろんなものを使って水遁の術を試したいと思います。おお、楽しみだな。はい、ちょっと準備してきたんでいろいろ。ではまず火。変なことしようとしてすいませんでした。ではまず基本の竹から参りたいと思います。参ります。マスク失礼します。あ、セクシー、セクシー。あ、いいお湯加減でございます。早く、はい、10秒間で成功ね。10秒間で成功、うん、承知しました。では参ります。お前違うだろ、お前それつけちゃダメなんだから。ちょっとお前やったことあるのか、水遁の術。いや、実は初なんです。それ、加えたまま全部入ったら水入るだろ。あ、出しとくよ。出しとって。そうだよ、こういうことですね。そうそうそう、これで、うん、加える。参ります。何してんのだから。ちょっと鼻に水が入っちゃう。鼻を押さえて。あ、鼻を押さえていいんですよ。鼻を押さえていい。鼻を押さえます。基本がなってなかった。基本ができなかったらどうすんだよ。いいな、すいません。参ります。おい、おい、いい加減にしろよお前。え、穴開いてる。鼻を押さえて、こうする、そのままこう入ればいいんだよ。押さえて。いきます。何がダメなんだよ。10秒いったじゃないですか、今。今言ってる、まだ5秒しか言ってないよ。5秒しか言ってないですか。なんか、息が入ってくる。違う、わかったわかった。お前、寝てみ、一回、寝て。はい。あ、こうして、まず加えるだろ。で、このまま鼻を押さえて、このまま下がるんだよ。はい。はい。はい。水入ってない、水、もっと、もっと疲れる。はい、はい、スタート。1、2、3。ありがとうございます。竹成功しました。次はちくわでいきたいと思います。お前大丈夫か。お前竹でも苦戦してたのに。お前分かった、もうルールを軽くする、はい、簡単に、はい、3秒でいいわ。あ、3秒で、3秒で。ありがとうございます。よー、では行ってみようか。はい、参ります。ちょっと学習したな、はい。いくよ。1、2、3。 OK、 いけたね。おいしい。次は懐かしの駄菓子コーンポタージュ味でいきたいと思います。懐かしいな。よし、よく食べましたよね。よし、これね、すごい早いと思うんで、いきます。すごい、これはすごいな。すごい、全然。全然溶けないじゃん。すごい、すごい。懐かしのお菓子すごい。ちゃんと美味しくいただいて。美味しいです。次はマカロニでございます。ちょっとさ、水遁の術でさ、聞き取られたけど、ちょっと見てよ、ハギ。
びちょびちょや、濡れおはぎよ。ちょっと大丈夫、卑猥じゃない、大丈夫。大丈夫。ちょっとセクシーですかね。あ、すいません、下から上までありがとうございます。参ります。はい、それ短いから気をつけてよ。微妙に出さないと。あ、微妙に出して入っちゃってました。入ってきた。もう水の中でただブクブクやってるだけだから。チャンネル登録お願いします。いきます。1、2、3。 OK。 おー、いけたね、いけたね。いけました。あ、硬い。次はこの笛でいきたいと思います。これは難しいぞ。参ります。うん、これ長いからな。今度はこれでできたら一人前です。あ、すごいこれで。溺れてるな。あ、カウントしますかね。1、2、3、4。成功かな。でももう来たから帰ろう。じゃ帰ろう。帰ろう帰ろう。もう置いていこう、置いていこう。こいつ。はい。あー、ちょっと待ってよ埼玉。ちょっと待って。あー、寒い。あー、いいお湯。忍者チャンネル。